ハロハロ。ことわざを使って英語を学びましょう。今日のことわざは、犬も歩けば棒に当たる。何もしないでじっとしているより、何でもいいからやってみれば、思わぬ幸運に巡り合うかもしれないということ。日本では多くの人が知っている有名な言葉じゃないかしら。江戸いろはかるたでは、いの一番に出てくることわざです。もともと、棒に当たるとは、人に棒で殴られるという意味でした。江戸時代の犬は、今のようにペットとしてようやく飼われ始めた時期でもあって、この頃は、まだ放し飼いにされた野良犬も多くいました。そのため、仕事の邪魔をする犬や、どこまでもついてくる犬を追い払うため、棒を使って叩いたりしていたそうです。このことから、手しゃばったり、何もしないでうろうろしていると、思わぬ災難に遭うよ、という戒めを込めて使われていました。いつしか、当たるという言葉が、宝くじに当たるのような幸運が起きた時に使われるようになったことから、思いがけない幸運に恵まれるという意味が生まれたとされています。同じような英語のことわざは、こんなのがあるよ。The dog that trots about finds a bone. 今日のチェックポイント。That 関係代名詞の主格として使われています。Trot about 小走りに動き回る。Find 丸々を見つける。探し出す。Bone 骨。何もしないで不満や愚痴ばっかり言っていてもしょうがないわ。幸運は自分で探し出して手に入れるものだよ。じっとしていても何も始まらない。少しずつでもいいので、まずは行動に起こしてみよう。最初は成果も出ないで辛いけれど、いつしかきっと幸運に巡り合えるからね。ということで今日はこの辺で。それでは次回をお楽しみにね。See ya!